おお、ずいぶんライン出てる。もうなくなるよ。残り少ないですね。ずいぶん出ましたよ。打ってるのが80ぐらい打ってたから。でも100ぐらい出たんじゃないですか。ただいま内林さんにヒットしました。手応えはどうですか。今ちょうど正面にボートが来てしまいました。大丈夫かな。内林さん良さそうですね。出ちゃいましたか。いいしなりです。もうちょい。水田清会長です。
見事にゲットです。やりましたね、内橋さん。ただいま内林さんが挙げました大型の鯉です。同じぐらいか、95ぐらいじゃないの？内林さんは今回2匹目の大型の鯉です。扱いも丁寧ですね。おおおお、減量前ですが、おお、いい声ですね。ナイスカープ。内林さん、一言お願いします。ありがとうございました。おめでとうございます。よし。なんだ簡単じゃねえか。余裕ですね。え